1シード沖縄尚学に挑んだ一マウン。先発マウンドには公式戦初先発となる下地俊介。6勝全員バッティングがいいバッターが多いので良かったですけど、球速のマックスは123キロ。球の遅さを買われ監督からマウンドを任された下地。この起用に応え副将打線からフライアウトを積み重ね4回まで0に抑えます。一方対する副将は守備で見せます。試合は5回に1点ずつを取り合い迎えた6回、三笘は1塁3塁のピンチを背負い、この日2安打副将7番中吉良介。自分たちが巻き返ったので勝ってほしいです。